石漱石マドンナ大好き松山幸せ未来塾。あら、あなたパソコン使えるの？はい、この機械は本当に便利ですね。何してんの？メールです。市長へのわが町メール？はい、ここに意見を書いて送ると自分の提案を松山市が実現してくれるかもしれないんですよ。そう、それはいいことね。はい、なんて意見書いたの？何やってんの？その隠すような意見かよ。市長へのわが町メール、あなたの意見で笑顔の街に。わが町メールが始まってどんな意見が寄せられたんですか？はい、平成26年度に寄せられたメールで、北条地区に児童館を作ってほしいという意見をいただきました。そこで平成28年に私立の児童館としては8館目となる北条児童センターをオープンしました。なるほど、それは素晴らしいですね。他には何かありますか？はい、通学路に交通事故がよく起こる危険な箇所があるので安全対策をお願いしますという意見をいただき、道路南側路側帯にグリーンベルトを設置しました。市長へのわが町メールとは、市政に関するさまざまなご意見を電子メール、郵便、ファックスなどでお寄せいただいたもので、市民相談課で受付し、市長が確認した上で関係部課で協議し、今後の市政に反映していくものです。漱石さんはご結婚されてます？いや、まだ独身なんですよね。あ、そうなんですか。まあ、気になる女性がいるにはいるんですけど。漱石さん、こっちですよ。これを見てください。え、これは婚姻届？はい、イラスト付きの婚姻届です。これはいいですね。これも皆様から婚姻届や出生届の際に何か記念になるものを出してはどうかという意見をいただき、オリジナルのデザインを追加しました。大事な日の記念になりますね。少子化のこの時代、結婚出生に関心を持ってもらいたいという思いが込められています。オリジナルの婚姻届、出生届はそれぞれ4種類、市民課のホームページから A3 用紙に印刷して使用していただけます。こちらのボッチャ列車の婚姻届と姫だるまの出生届は窓口でもお配りしています。さらにこんな意見も。健康増進の目的で城山に登る市民のために、山頂に日付入りスタンプを設置してはどうでしょうか？二の丸から上がったんです。走ったら筋肉がつくんですよ。上がるとなると、あ、今日は頑張ろういう気になって前向きで頑張ってます。登頂者にはウォーキングをされた証に日付入りスタンプを設置、100回登頂された方には登頂記念証をお渡ししています。市長へのわが町メールでは、皆さんの市政に関するご意見ご提案をお待ちしています。お寄せいただいたご意見やご提案は、市長が直接目を通し、全国に誇れるわが町松山づくりに生かしています。市民の声で笑顔の町づくり、届けよう市長へのわが町メール。あなた自分の意見送ったのじゃん。はい、送りました。はがきで。はがき？メールはどうしたのよ、メールは。いや、僕メールアドレス持ってないんですよ。何のためのパソコン？いや、かっこつけたかったんですよね。便利だってあれ嘘かい？